こんにちは、アオトです。今回はユニクロの歴史をご紹介していきたいと思います。ユニクロの歴史なんですが、今回は会社としてのユニクロにスポットライトを当てて紹介していきたいと思います。ユニクロといえば誰もが知るファッションブランド。最近では様々なコラボをしていて、おしゃれに使えるアイテムたちも揃っていますよね。今回はテーマごとに会社としてのユニクロについて紹介していきたいと思います。各テーマはご覧の通りです。それでは早速スタートします。ユニクロの創業から現在まで。1949年、個人営業の紳士服専門店、メンズショップ小郡商事を山口県に開店します。そして1984年、広島市にユニセックスカジュアル衣料品店、ユニーククロージングウェアハウスを開店。ユニクロの名称はこの1号店の店舗名の略称が元になっています。1988年に香港に現地法人を設立した際に、会社登記の書類に略称のユニクロをユニクロと書き間違えられてしまいました。そのスペルを社長の柳井さんが気に入り、そのまま英文綴りをユニクロに変更し、商標を採用しました。そして1998年には 2,3 万枚売れればヒットと言われるフリースを目標200万枚、1999年には850万枚でいずれも完売。2000年の秋冬には CM モデルに松任谷由実さんを起用し51色に展開、2600万枚という驚異的なセールスを樹立しました。ですが1900円のフリースや2900円のジーンズなどが価格破壊の象徴としてマスメディアにも紹介され、爆発的ヒットしましたが、あまりに大量に売れ着用している人が多かったため、ユニクロを着用するのが判明してしまうユニバレという現象が広がり、経営悪化の原因となりました。ここからは次のテーマ、ユニクロの販売戦略。ユニクロの商品を買ってしまうのが単に商品の魅力だけではなく、消費者が店舗に誘導されてついつい買ってしまうステルス接客戦略という心理的な戦略が潜んでいるそうです。一つ目は単純接触効果。ユニクロは年間を通して一周も休むことなく新聞の折り込みチラシをウェブとともに入れています。人はあるものに繰り返して接触すると当初の警戒感が薄れて好感度や親しみが増していくそうです。これを単純接触効果と言います。消費者は知らず知らずにこの効果によって店舗に誘導されているそうです。2つ目はチラシ通りの品揃え。ユニクロではチラシの商品がそのまま並んでいます。アパレル業界ではこういった状態を維持するのはかなり困難で、ユニクロでは広告通りの商品があるという安心感を消費者が抱けるので、そこが強みとなっています。3つ目は徹底して平等に接客。人種、年齢、性別、常連か否かに関わりなく平等な接客と店舗構成を実現しています。商品ラックはアイテム別、カラー別、サイズ順に整然と分けられ、陳列されお客さんが自由に選べます。4つ目は販売スタッフの接客。販売スタッフはお客さんに必要以上の挨拶や声かけを行いません。必要な時だけ声かけを行い、それ以外の時間には陳列棚の整理などに費やしています。そして最後に本部の徹底したサポートが挙げられます。接客がなくて安心なユニクロ、実はこうした心理戦略が潜んでいたんですね。ここからは次のテーマ、ユニクロの賃上げ。ユニクロを運営するファーストリテイリングが今年3月から国内の従業員の年収を平均 15%、 職種によっては最大4割引き上げることを発表しました。新卒の年収は約 18% アップ、入社1年目で就職する新人店長は年収で約 36% アップするといいます。他の経済団体ではこの春 5% の賃上げを目指しているそうです。このような背景の中でファーストリテイリングの賃上げの値幅はなかなか強烈です。ファーストリテイリングのいいところは、日本経済の難しい構造的な問題について正面から取り組む姿勢というものがあります。まず一つ目に、国内の優秀な若者は今後急速に希少な資源になっていくということです。日本の給料の制度は年功序列が崩壊した後、現在でも多くの企業で若いうちは安い賃金で働かせ、50代に給与が最大水準になるように設計されています。ところがあと10年もすればこの構造が壊れます。少子高齢化により10年後には日本人全体で45歳未満の働き盛りの人口は今よりも 15% も減ってしまいます。目の前の経済状況では若者を安くこき使うことはできますが、近い将来その構造が確実に崩れてしまうんです。それが分かると優秀な若者は条件のいい企業にしか目を向けなくなるので、ファーストリテイリングはいち早くその地位を固めたいと考えているのかもしれません。2つ目の問題は投資です。会社が成長するためにはお金や時間を投資しなければなりません。2023年は設備投資や資源投資、不動産投資よりも人の重要度が増しているそうです。最近は転職というワードがトレンドになっていて、人に対する投資というものは転職で賄えると考えるようになっています。ですが現実には優秀な従業員は優秀な職場に集中するので、転職しても一流企業に流れていく事態が加速することになります。ブラック企業から持続的に人が働きたいと思う企業へと少しでも早く変わらなければ会社として成長できない時代が始まるのです。そして最後に重要な変化は、日本企業で働く外国人労働者はこれまでより学力の水準がどんどん低下していくということです。
日本で働く旨味がこの先外国人労働者にとってますます低くなっていくことです。日本で働く外国人はもともと非常に偏差値の高い人たちが多数派を占めていました。その国の人口の成績上位 16% にあたる優秀な人たち。コンビニで働く外国人店員の正体はとんでもなく優秀な人材だったりしたそうです。ところが最近の円安とアジア周辺国の相対的な成長によって日本で働くことの意味がだんだん薄れてきています。その結果優秀な外国人は今後手に入らない人材になっていくのです。こうやって考えてみると他の経済団体のトップ企業の中でこの春の賃上げ幅をなんとか 5% にするかどうか悩んでいる企業とこの春従業員の賃上げ幅を 15% にすることを決めた会社はかなり未来が分かれているとも言えるでしょう。今回の動画は以上になります。今回は会社としてのユニクロというテーマで動画を撮ってみました。経済における数字や戦略は複雑な経済というものに対しては一面でしかないので鵜呑みにしてはいけないんですが、これまでのユニクロファーストリテイリングの成長を考えても知っといて損はない内容だったと思います。このチャンネルでは他にも様々なブランドの歴史をご紹介していきますので、今回の動画が良かったなと思ったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。